本日使用しております乗車機関車 C63 号機となっております。通称白国と呼ばれ、1951年昭和26年に特急つばめの建立にあたり、ステージ製のつばめマークスワロー編成が取り付けられております。北海道にわたり中高ニセコなどで活躍し、1972年昭和47年に胴体をほとんど作っております。動輪直径国内最大の175センチ、機関車重量145度、2163馬力、最高速度110キロとなっております。また、2ヶ月の39の上級機関車のモデルとなっております。うん。